はい、皆さんこんにちは、お久しぶりでございます。次人ちゃん営業部渡辺です。社内ではジミーと呼ばれており、その昔ですね、月刊バサーの中でフローターによって日本全国を釣り歩くという、大変ありがたい、仕事をさせていただいておりまして、この時、ジミーという、名前でやっておりました。本日も、渡辺釣具店さん、浦島殿さんですね、羽生市にあります浦島殿さん、こちらにお邪魔しました。目的はですね、バサーの佐々木編集長、佐々木です、こんにちは。今回の目的は、次号のバサー、2月26日より発売のバサーの方でリールの特集ですね、はい、はい、リールの特集を組みます。それについていろいろと渡辺雄三さんにカスタマイズの物件について聞いていきたいなと。本来はね、渡辺さんはロッドビルダーとして、やられておりますが、アブ、2500C なんかでカスタマイズはとても深いうんちくがありますので、そこも、合わせていろいろとお聞きできればなと思っております。では早速お邪魔していきましょう。はい、まあ、個人的にはちょっと一つ、はい、出しというか、はい、自分のための自分のため裏テーマがあるんで。なるほど、はい、まあ、今日はそれが目的です。自分のはい、ではよろしくお願いします。こんにちは。じゃじゃん、こんにちは。またまた登場でございます。どうもありがとうございます。いいのがね、俺で全然、あの、渡辺さんだからいいんです。あ、そう、はい、あの、このコロナ禍で、おそらく3年ぶりになっちゃいました。そうですね、ちょうど、まあ、丸2年経って、まあ、お久しぶりです。今あったけど、お元気そうで何より。他に取り柄がないんで。本日は、隣にバサー編集長佐々木がおります。佐々木です、よろしくお願いします。よろしくお願いします。彼の、私物アブの、2500C、 ほったらかしの 2500C、 はい、これをあのかっこよくカスタマイズしたいな、はい、なるほど、はい、まあ、かっこいいってのもあるんだけど、はい、それ以上に使いやすく、はい、今までビャンってやったのがひょいって進むようにする方法はあるので、ほう、そこからやってもらったわけですね。で、それにプラス、じゃあ見た目もっていう、はい、なお最高ですね。この僕で 2500C、 あの、なんか中学生の頃の友達がずっと使ってて、それがまあ彼は今あんまり釣りをしなくなっちゃったので、なぜか流れで僕の家にある。僕も今38になって、はい、使いたいなと。ぜひ使ってもらったんです、はい、こういう道具で釣りをしたいなっていう気持ちが芽生えてきて、まあ、ただもうこのまま使うのもありだし、もう手を加えるのもありだし、まあ、今まず世の中どうなってるのか知りたいなと思って、まあ、当時のアンバサダーの中では、はい、まあ、小型ですよね。そうですね。どういう、こう、触れ込みというか、はい、存在として世に放たれたんですか？もうトラウトじゃないですかね。なるほど。こう、軽流だと、結構2500をカスタムして使うって流れって、まあ、すごい太い流れとして、何年も前からあると思うんですけど。ありましたね。いまいちバスで、その流れって来てないと思う。来てないです。来てないですよね。それって なんでなんですか？ローピでプロフィールじゃないから。今ブランク2が主流じゃないですか、はい、リールシートの中はブランクが貫通する、はいはい、そうするとどうしてもリールが上に上がってしまう、はい、そこですよ。なるほど。これパーミングしにくいから、はい、それだけです。なるほど。このまま投げてこう負けるし、はい、このまま投げてこう負ける、はい、もう初めからパーミングして投げてしまうってことは今可能になったわけですね、はい、昔と違ってね、はい、その違いだと思います。あと今バスフィッシングの、はい、まあ、いわゆるトップウォータープラッカーの人たちの中でもやっぱり未だにやっぱり主流っていうのは5000になるんです。あとは今だと伊豆さん。なるほど。まあ、じゃあ2500はまだちょっと少数。あとね、その今軽流の本で流行っちゃったんで、はい、買えなくなっちゃったっていうのも、あ、そうね、まあ、売ってない、生産中心になっちゃって久しいんで、はいはいはい、市場にないっていうのが大きいんですよね、はい、今また見直されてきたんだけど、見直された時にはリードがない、はい、そういう状況です。なるほど。まあ、そのアンバサダーの、はい、まあ、ど真ん中で5000になるんですかね。うん、中心なんですよ、日本ではね。この2500っていうのは、はい、改めてこうどういう存在なんですか。うーん、いや、蚊帳の外。蚊帳の外なんだ。当時だね。今は今はもうこれが主流になってしまう。それがでも軽流、
はい、トラウトの人が使うんだね。結局ブラックバス の、はい、そのトップウォーターがついてると、はい、グラスの6フィートでアベの5000を使うっていうのはステイ、まあそうですよね、シンボルだ、はい、我々もそう思ってたからそこから行ったんだけど、はい、なんでこんなでかいしこんな重てんだろうっていうんで、はい、2500があるよ、あ、はい、じゃあそっちにしてみようかと、こっちの方が全然いいじゃねえかって感じになって、はい、そうですよ、まず軽い方がいいじゃないですか、はい、動画ね。当時って、はい、僕、まあ、子供だったんで全くそんな空気感じてなかったんですけど、結構か蚊帳の外感ってあったんですよ。ありましたね。だから何回もこれ復刻版が出てるけど、はい、そのために消えてっちゃうじゃないですか、はいはいはい、5000ってまだ今に脈々と続いてるじゃないですか、はい、その違いですよね。なるほど、あ、なるほど。日本だけじゃないですかね、はい、で世の流れではなくて、はい、こう渡辺さんの中でも、はい、2500って、はい、どういう印象なんですか。もうこれしかないって。これしかない。これしかない。これしかない。それで いつからそういう時に買った時から。何歳の時ですか。20歳かな。二十歳。46年前です。46年前。年が分かっちゃってる。みんな知ってるよ。じゃあその46年間。うん、寝てる時間もありましたよ、はいはいはい、その大和さんとか島野さんもいろいろ出したから、はいはい、その間いろんな俺もトランプやってたからね、はいはい、中津と和田だったけどさ、そんでやってる時にこうやっぱこういう方がいいのかなって思った時期はあったんですよ、はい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 、だけどいろいろやってきた結果またトップウォーターに戻ってきちゃって、はい、トップウォーターしかやらなくなった時に、はい、これのこう落差加減がすごくこう身また思い出されて、なるほど、そこへ持ってきてバリヒルさんとかアベイさんもいろんなパーツを出してるんで、はい、もうこれはもうこれしか考えられないと、はい、ちなみにいろいろやってトップに戻ったのって何歳ぐらいですか。30年ぐらい、35年前か、うん、琵琶湖行ったのは大きいですね、はい、あの頃の琵琶湖って午前中で100匹積んで楽だった。なるほど、なるほど。投げるペンシルベッドを投げて思いっきり投げるわけですよ、はい、30メートルかな、25メーターぐらい、はい、でも3回出るんですよね、はい、で釣れるのはそこなんだけど釣れるのはそこなんだけど沖の30そんな先でやってもね、はい、合わないからね、はい、2500シーンのすごいところっていうのは、はい、このままでも十分使える、はいはい、十分使えるんだけど、はい、さらに手を加えるともっと楽になると、はい、こうポヨヨーンって投げれるんじゃいいんですよ。こうオーバーハングの間をスターンとライナーで投げた時に、はい、初速が上がりますよね、はい、初速が上がるといつまでも回ってる理由ってすごい初速の時にバックラッシュするんですよね、はい、でそれはアブはの2500だとそれが非常に少ない、はい、なるほど、投げっぱなしで平気、はい、我々の年代だとやっぱ最初5000なんですよ、はい、で 5001C を買ったんですよ、はい、右で投げてそのまま左に曲げれば楽だろう、はい、ところが右で投げて左で巻くとやりづらいんだよ、はい、でスピニングのリールの場合は下向いてるから安定するんだけど、はい、リールがこれ上向いてるでしょ、はい、上にくっついてるからこうなるわけです、はい、当時のタックルは重いので、はい、でなぜ右引きの人が右投げの人が右巻きを使うかっていう理由がちゃんとあって、はい、ちょっといい、これを右で投げました、はい、ただしっかり持って、はい、これでやる、はい、でなぜかっていうと昔は道具が重かったから、はい、しっかり持たないとなるほどこうなってしまう。で今はあの道具が軽いから、はい、こう投げてこのままいっちゃってもね、はい、全然問題ないんだけど、ただこれは遠心力ブレーキがこう交互に出るじゃないですか、はい、でリールによっては遠心力ブレーキがこう起きるやつ、はいはい、そうすると右投げの人が左手巻きのリールを使うと遠心力ブレーキがゼロになっちゃうんですよね、はい、そうすると大変なことになっちゃうんで、はい、それも分け前で使わないといけない、はい、こう年食ってる分、はい、いろんなリールを見てきたのは事実なんで、はい、どんなリールを使ってきたんで、なぜこれに戻ったかと、はい、いうことですよね。で渡辺さんご自身も、はい、こう今戻ったって表現されてたんですけど、はい、なんか離れてた時期があった、ありました、いろいろほらメーカーからいろんなリールが出るじゃないですか、はい、試してみたいか、カリカッター使ってみたり、はい、チームダイバー使ってみたり、はい、かっこいいなと、はい、あるじゃないですか、はい、でブランクスルーのこう竿が出れば当然リールが上上がってしまうから、はい、こうロープロフィールのリールの方が使いやすいわけですよね、はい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 、アブのライトとか、はい、でそれのを使った時期もありましたけど、はい、やっぱりこれに戻っちゃう、なるほど、それは使い勝手がいいから、はい、こう手を加えなくても、余計なことしなくても大丈夫、はい、のただ今は余計なことじゃなくて、はい、手を加えることによってさらに良くなる、はい、良くなるとか使いやすくなる、はい、
そこなんですよね。私は竿作りが専門だから本当はこれ専門じゃないんだけど、はい、一こう2500種のユーザーとして長いこと使ってきて、はい、こういう経験があるんで、それで話をしたい、はい、するってことなんですよね。なるほど。もちろんこのチューニングの専門家っていっぱいいらっしゃるんで、はい、それはまたそれで別なので、はい、あくまでもユーザーとしての話、はいはい、です。さっきパーミングの話したじゃないですか、はい、これ投げるときに大事なこと一つあって、はい、絶対横向けるじゃないですか、はい、と横向ける理由知ってる？わかんない。でしょ、はい、そこが大事な、うん、これこのまま上からこう投げると、はい、竿はあっち引っ張るじゃないですか、はい、リールもこう回るじゃないですか、はい、だから爆発しちゃうんですよ。なるほど。これ横向けるでしょ、はい、竿はあっち引っ張る、はい、リールはこっち回る、はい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 、だからそこで操作される。なるほどなるほど。サイドキャストがうまくいくっていうのはそういう理屈なんだよ、はい、こう投げるでしょ、はい、あっち行く、スプールはこっちに回る、はいはいはい、このまま起こしてもらう。なるほどなるほど。でこのままで倒してもらえばバックハンド、はい、必ずリールは横向ける、はい、で飛び出してピューって安定しちゃえば別にこうなったら変わらない。なるほど。でこのままずっと置いといていくと、これはふーって、はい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 、きれいに収まる、はい、これがあの余計に回らない。なるほど。こうやってやった時にピューって回るのは余計に回ってるだけ、はいはいはい、余計に回らない、はい、必要な分だけ回った、はい、でこのレベルワインドが動いてるじゃないですか、はい、これもこう飛ばない理由ではあるんだけど、はい、これが適度なブレーキになるんで。なるほど。それはあるんですよね、はい、ただそのブレーキをかけるにもちょっともうちょっと軽くてもいいんじゃないかっていうんで、はい、今この軽い素材が出てるから。なるほど。これのこれも変えるとね、はい、ただ、一番重要チューニングというかその改造する点で、はい、最も大事なのはこのスプールなんですよ、はい、これが軽くなると、はい、転がり出しが速くなって余計に回らない、はい、トラックのブレーキと一緒です、はいはい、車が重いと慣性でビューっていっちゃうじゃないですか、はい、だからばっかりするわけですよね、はい、それを軽くするとそれがなくなるわけです、はい、そうするとどうなるかっていうと今までえいってやってたのが、はい、ひょい、はい、軽く回るか、はい、ひょいですもん、はい、その落差をこう感じてほしいので。なるほど。できることであればスプールだけは変えてもらう、はい、なるほど、なるほど。ただベアリングが傷んでないんだったら別に変える必要はないですね、はい、ベアリング変えちゃうと余計に回っちゃうんで、はい、また同じ結果になっちゃうから、はい、その軽い素材はもちろんお店にあります、あります、あ、はい、では早速じゃあそのパーツを、はい、そしたら親瓶あの佐々木に、はい、パーツを勧めていただいて、はい、彼買いますよきっと。じゃあ、あのちょっと売り高で、あの売りつけ情報を提供したからね。ちょっと彼もこのリールカスタマイズしたいそうなので、はい、はい、あのぜひぜひちょっと売りつけてください。これが純正。これ純正。これじゃない。親瓶は何をされてるんですか、うん、純正スプールとこのチューニングした時のスプールの重さの違いを。純正が 15g、はい、何もついてない状態ですね。あの遠心力ブレーキのホルダーとか。え、何で違うんですか。どれぐらいですか。10グラム違う。ルアー1個分違っちゃう。こんなに違うんですか。でこれホルあのバネもホルダーも、まあ、遠心力ブレーキのホルダーね、はい、あれもついてない状態なんで、これがつけたらもうちょっと重くなっちゃうから、うん、こんだけ違うんですよ。同じ2500スプールです。で糸って当然このスプールの大体目いっぱいぐらい巻かないと遠心力も働かないから、はいはい、飛ばないわけですよね、はい、で下の方は全く無駄になっちゃうわけです、はい、重りになっちゃうから、はい、だからこういうふうに浅見する、はい、これ肩が6ミリってやつなんですけど、はい、糸が遅い人だったら4ミリでもいいわけですよね。でトラウトの下もこう2ミリって、はい、18ミリか、はい、こんなのもいい。しかもこんだけ肉が抜いてる。なるほど。さらに軽い。なるほど。アベルさんも宣伝になっちゃうの。え、この6ミリとか4ミリってのはどこの高さ。この深さ。あ、深さ。スプールの。これで糸巻き量が違うわけですよね。なるほど。はい。
100メートルの糸張ってきて、まあ昔は全部巻きましたよね。はいはい、そうすると下は全く使わないじゃないですか。今だと PE だとひっくり返せばね、使えることが、ナイロンでひっくり返すとね、クリックリになってるんですよ。なるほど。でまあ投げ感としてはとにかく楽になる。そう。よく言うのよ。じゃあこれスプーンを変えると10メーターぐらい飛距離が伸びるのかい、はい、言う人言うの、はい、あんた10メーター投げてる？なるほど。言いたくなっちゃうんだけど、はい、まあ言わないけどね、はい、心の中でしか言わないんだけど、この10メーターを投げるのか、はい、えいって投げたのとひょいって投げるの、はい、この違いですね。なるほど。ケリウの人が今使ってるのって、はい、ルアーが小さいじゃないですか、はい、でまあヘビーウェイトのミノになったんで、はい、5グラムぐらいはあるけど、ね、はい、抵抗も大きいし、はい、それを投げるのにはまあ、転がり出しが流行って余計に回れない、はい、こういうスプールが切れた方が絶対よろしい。このスプールを変えると何グラムぐらいまで扱える、はい、これだと、うんうん、まあ竿にもよるけど、はい、3グラムぐらいかなきゃいけないですね。これだとさらにじゃないですかね。これは使ったことないんだけど、2グラムぐらい、ヘルデルはやらねえ、ベイトはやらねえからね、はい、その中ではスピニングの方がいいかなと思います。スプールを変えると、はい、バックラッシュのしやすさみたいなのって、あのね、しま、しもちろんバックラッシュするんですよ、はい、致命的なのがね、あ、なるほど、余計に回んないから、はいはい、まあとりあえずスプールで使ってもらえばいいと思うんだよね。はい、スプールはじゃあこちら、はいはい、6ミリと4ミリで普通何本ぐらい巻いてますか？ありがとうございます。またお願いします。ここでお願いします。PE の、はい、4とか、はい、ナイロンの16あたりを巻こうと思ってます。私はナイロンの16なんです。はい。PE を使う場合は当然多少下巻きをしないと滑ってしまうので、はい、それがあるのと、はい、あと PE を使うときは絶対ドラグの調整をしてもらいたいです。はい、はい、なるほど、はい、ガチ締めの人がいるんで、はい、ちょっと竿とかリールが壊れますんで、はい、必ずこれ以上曲がったら竿が折れる、リールが壊れるところでドラグがチルチルって滑るように、はい、滑るように調整してください。じゃあナイロン16ポンドを巻きます。はい、じゃあ6ミリがいいですね。これだ、2560、あ、これか、ちょうどいい、投げた方が。あと、はい、ハンドル、はい、ハンドルってまああの純正だと、はい、多分シングルですよね、はい、やっぱりハンドルは変えて使うのが主流なんです。楽じゃないですか、両方使えるんです、はい、で、カウンターバランスになったら、はい、こういうふうにはな、まあ、こんなふうになることは無理じゃないんだから、はい、ないんだけど、はい、なりにくいでもあるし、あとどっちパッと掴んだ時にどっちも疲れる、はい、カンテリの人なんか変わってましてるからね、ハンドルいらねえんじゃないかと思ってるなんかどんなハンドルがおすすめとかってあります？軽い方がいいんじゃない？軽い方がいいっていうのはなんで？自重が軽くなるじゃないですか、はい、それだけの理由です。なるほど、はい、こういうのね、ジロリミン製だからすごく軽いよね、はい、いろんな色もあるし、で、まあ、いわゆるこういうストレートなタイプと、はい、こういう S 字のタイプと、はい、あと S 字のやつあると思います。 S 字とストレートの違いは見た目、見た目、はい、でオフセットの場合は、はい、よりリールに近づくので力が入りやすい、はい、あのいわゆる S 字がいますけど、はい、あります、今、はい、本日、まあ、S というか Z というか、はいはいはい、これはジロリミン製なんですよ、はい、あとね、こういう真鍮製のもある、あ、真鍮じゃない、ステンレス製、あ、こっちの方が好きかもしれない。これはあのノブがもう交換できないので、はい、どれですか、どれですか、このまま使ってもらう。なるほど、はい、で赤いの、リールが上がるから赤いのにするとかね、ノブがそこ悩ましいですよね、はい、これもまた楽しみの一つなんで、投げ心地にも超過にも全く関係ないんで、なるほど、まあ、見た目、気持ちで、見た目重要なの、気持ち、そうそう、見た目が重要で気持ちが入ると超過も違うかもしれない、はい、このオレンジもなんかかっこいいですね。そうね、どれ、あ、いいじゃないですか。でこれハンドルの、まあ、いわゆる長さっていろいろあると思うんですけど、はい、これどういうふうに考えればいいんですか？基本は70ミリっていうのはこの軸間が70ミリなのか、はい、
ブレードの長さが 70mm なのかってところなんですよ、ね、はい、と軸間が 70mm でいくとこうやって全長は 80 ぐらいになっちゃう、はい、それでいいと思う。まあ要は 80mm の そうですね、でいい、はい、まあそれを好みで70と80、長いのと短いのでどういう 差というか違いが出るんですか。力が入るわけです、はいはい、長い方が力が入る、力入れると曲がる可能性がある。こっちは赤か。そうですね。ちょっとこの3色のどれにするかちょっと合わせてみていいですか。はい、それも楽しみです、ね、オレンジ悪くない。これやっぱ黒っすね。黒、はい、ちょっと合わせてみてよ。うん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 、でもなんか普通に見えちゃうんだけどな。黒かな、元がかっこいいんで普通でいいんですよ。そっかそうですか。赤赤ちょっと見せて、手で隠れてみて。赤もう普通になっちゃうのかな。なんかオレンジかな。決められません。これもう好みだからね。それはね結構決められない人多い。やっぱりどうやって決めればいいんですか。第一印象。あらごめんなさい、メルトン・ベニラ・クジラさんですよ。分かんないっすよ。親み今多分メルトン・ベニクジラさんは分かるかな。僕は分かります。第一印象で決めました。よろしくお願いしますって黒にします。はい、実はこの白のこのままもかっこいいかもしれない気がして。まあね、こういうのも楽しみの一つだから。そうですね、はい、で僕は今日もスプールとハンドルだけにしようと思って、はい、ああいいんじゃないですか。それ十分です。はい、ただ本当はだからこの状態で糸つけて投げてみればいいんです。はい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 、でこれに変えて、はい、あれっていうのをたんこう感じてもらいたかったんだけどね、はい、まあそれは家でやってもらえる。家で、はい、でまあこれこの動画を見ている方の中には、うん、いやもっと一歩向かいたいみたいな人もいると思うんですけど、はいはい、他にどういうところにいじる余地があるんですか。あとねこのレベルワインドこれですね、はい、これを動かしているコグホイールっていうギアがこっち側に入ってるんですよ、はい、それがあこれだこれですね。ちょっと分かりにくいな、こっちの方が分かりにくいかな。これですね。で純正はここにベアリングが入ってないんですよ。でなおかつこれ肉抜きがしてありますよね、はい、肉が抜いてなくて円盤になってるんですよ。はい、でこれはボールベアリングが2個入ってなおかつ肉が抜いてあるので軽く回るわけですよ、はい、はい、さっき言ったレベルワインドが適度なブレーキになってるんだけど、はい、ブレーキになりすぎちゃってもいけないじゃないかってことで、はいはいはい、こういうものがある、はい、なるほど。であと持つ時にこのレベルワインドそのものですね、これも重いので純正からこの風に変えてもらうと軽さが全然違うという感じ。親指今ちょっと見せてもらっていいですか、はいはい、これがレベルワインド。そうそうそう、でさらにこのレベルワインドを動かしているギアですね、はい、これも一緒に変えてしまう、はい、これもベアリングが入ってる、はい、こっち側とこっち側に、はい、とよりこう動きが良くなると、はい、いうのもあります。そこまでしないでもとりあえずはね、まあただゆくゆくはカスタムが好きな方っていうのはそうですね、たまらない。そうです。でさらに行くんであればこのドラグ、はい、このドラグがねこのまま測ってみるかい。15グラム。これは純正ですか。純正です。はい。でこれをこっちにすると、わ、半分。袋に入ってて半分だからね。袋から出しちゃったらどうなっちゃうのって言ってね。これはもう持っただけに軽いから、リールの軽さが感じられる。あと究極はフレーム。はい。フレーム。フレーム。
このアベルさんが出してる純正筆、はい、アベルさんすごいんですね。すごいんですよ。若干これはオフセットしてるんで、あの元々のよりも若干ミリが下がる、はい、こういうのはい27g してる。これもいろんな色があるし、でちなみに私のはチタン製です、はい、これはジュラルミンです。なるほど。フレームを変えるとまあ単純に軽くなる、軽くなる。あと剛性が上がりますね、はい、あと色が選べる、はい、まあ、自己満足って自己満足なんだけどね、自己満足が大事だからさやっぱりアンバサダーを使うってなると、はい、合わせる竿が、はい、こうやっぱりあのまあ最新のものだとちょっと似合わない確率が高いのかなと個人的には思っていて、それはまあ、まあ、まあこれは大いにちょっと個人の主観が入ってることだと思うん で、はい、渡辺さんなりのこういう竿が似合うんじゃないかっていう、はい、まあオフセットハンドルのついたものの方が似合うかな、はい、なるほど、ちょっと楽かなっていう、はい、まあ、古くはチャンピオンであったりフィリプソンタイプであったり、はい、まあ、今あのスミスさんがマグネシウムのハンドル出したり、はい、軽くていいものができてますからね、はい、例えばそれ見せていただくことができます、はい、もちろん、はい、よいしょ。フィリプソンタイプがなかった、うん、今うちで使ってるのがいいだろうし、これでも後ろがツイスターがいいね、持ってくれよ。いいね、スーパーストライク見つけたんですよ。かっこいい、かっこいい。なんかやっぱ最後はこっちに来ちゃうのかな。かっこいいな。買っちゃいますか。そう、ね、悩んでるんです悩んでんのか、そこまで言った。今ちょっと冗談で振ったんだけど、いや結構昨日今日に始まったことではなくて、はい、あ、正直こっちに行きたいっていう気持ちが、あ、編集長自身があるんですよ。あ、そうですか。スーパーストライク、ちょっと佐々木の心に刺さったような。あ、軽いですからね。ねえ、そうで、ちゃんとね計算してあって、うん、島野さんとかのちょっとロープロなんかもちゃんと収まる、クラッチも切れる。あのね、さすがですよ。ちなみに俺のおスーパーストライクの、ま、汚ねえ。いやでもすごい歴史の、うわ、金箔貼ってみたんだけど金箔がみんな剥がるでしょところはウィングリップね、これはすごい。ウィングリップの凄さ、はい、これ滑らない。はい、これはあれですか、あのテニスのラケットとかに巻いてるやつとか。今撤退しちゃったけど、去年まで富士工業さんでやってますよね。このリール気になったんですけど、これは、うん、私のリール、はい、私のこれはね、古い一番最初に買った2500、かれこれ40数年使ってるんだけど、うん、この側だけ昔のまんまで、あとは全てっていうぐらい変わっちゃってるんですよね。ほー。で最初に変えたのは当然スプールなんですけど、でコグホイールを変え、レベルワインドを変え、でそれを見つけたスタジオコンポジットの関口さんがこれもつけてよということで、オフセットハンドル、うーん、これもいいですね、軽くて。これはすごい。でこの究極はこのフレームがチタンです、はい、これはですね、こういう人がいて、リールのチューニングをオーバーホールを専門にやってそうです。はいはい、はい、こういう方が、あ、セクシーダイナマリスさんっていう、はい、はい、あ、なんかあのすぐ覚えられそうな。あ、そうなんですね。色っぽい方じゃないですよ。へえ、色っぽいのが好きらしいですけどね。専門にやられてる方なんですね。そうなんですよ。この方が、あの手で削って作ってるんですよね。え、手で削ってって、このボディの、もうチタンの、あ、これすごいな。そこを殺したらしいですけど、で当時このフレームが5万円つったんですけど、今だと5万円じゃできないと思うんですけど、材料が上がっちゃってるから。うん、でその後
私のその使っているリールの側があまりにも汚かったので、はい、それを見つけた古い友人が掘りますよって言うから、何よって言って、それはこんな風に掘ってくれたんですよね。これはかっこいい。この真ん中のターコイズはですね、手芸屋さんに行って数珠用の丸い玉を買ってきて、それを半分に切って貼っただけなんですけどね。ご本人で。はい。はい。お疲れ様です。かっこいいですよ。ただこれで合ってるってよく言われるんで。いやいや本当に中世の騎士っていうと、はい、そんなイメージですね。なんかそういうイメージですね。初めトラメシがついてたんですけど、どっか行っちゃったんですよね。そんでターコイズに変えました。へえ。あの後ろに見えるリールはこれは私が昔使ってたやつですね。これ売り物じゃなくて使ってたっていう資料ですね。あ、なるほど。はい。いろいろ使った結果がこれですから、2500円ですから。これ長くやってっからっていうやつに6月いねえんだけど、まあ長くやってるといろんなもの見てるのは事実なんで、はい、それはためになるかな。まあそうですね。こちらにもリールのカスタムペイント屋さんです。あ、そう、そんな人もいます。へえ。これもね、この彫金、リールの彫金もご希望があればご紹介しますんで。はい。5万円だそうです。安いよね。この人はね、この曲線がすっごい綺麗。他にもやってくれる人いっぱいいるんだけど、こんなに綺麗な人なかなかいないですよね。ご紹介いただけるというのは、はい、お店に問い合わせでも、はい、メールでも何でも、メールでも何でもいい、はい、いただければご紹介します。はい、ではちょっとご興味のある方は、そうですね、ぜひぜひ浦島堂さんに連絡取ってみてください。これは皆さん、お客さんは、はい、自分でやられる方もたくさんいます。いっぱいいます。そんな難しい作業ではない。全然。ただ大事なことはですね、はい、箱に入れてやった方がいいですね。なくす。箱に入れてやる。なるほど。こういうリールいじったりするのは。はい。お好きなんですか、やっぱり。あ、ものいじるの好きなんですよ。幸せを感じます。そうですね。で、これこの時に一番大事なっていうか、真剣というか注意してもらいたいのは、はい、このワッシャー、はい、これをピュンって飛ばすんだよね、はい、ちょっと下向けて、よっ、よし、これね、どうしよう、これをね、ビャンと飛ばしちゃうんだよね、こいつ。あるあるですね。で、あとはこれ、ここに乗っけるだけだ。はい。はい、ね、じゃあ。またこれも飛ばさないように、慎重に。きちっと入れてもらって。で、あ、そっか。どうせだったらこうオイルって書いてある方が昔のやつだから、こっちに変える。ちょっと待って、今のは書いてないんです。書いてなかったですね。書いてないのでいいです。あ、いいの、はい、あ、そう、純正品は書いてあったんです。昔のは、本当に大昔のは書いてあったんです。この2500って、はい、僕が中学生の時なんで、はい、20、ここにね、番号が振ってる。これ見ればわかる。なるほど。07、2007、あ、復刻版だこれ。復刻版なんですね。はい。どこに見ればいいですか。これ、この下2、反対だ。下2桁。見える ?07 って書いてあるでしょ。はい。はい。これがね、73年から後は、はい、それが年代なんですよ。なるほど。それ以前のものはわからない。なるほど。年代じゃないんで。ちなみに、2500は75年から。75年だそうです。なるほど。カタログに載ったのが76年からです。
さん、冬朝樹さんです。こんにちは。あ、どうもこんにちは。よろしく。すいません、突然口を挟んで。とんでもないです。ちなみに、まあ、一口で2500と言っても、はい、まあ、多分いろんなバージョンとかがあるんですよ。ありますね。何バージョンぐらいあるんですか？2500C、それから 2500CI、はい、それから 2500C の IAR、はい、からノスタルジア、はい、あとロケット、はい、それからハイスピード、はい、まあ、それにプラス CDL、はい、それはなんか渡辺さんの中でこれが好きとか何かあるんですか？はい、いや特にないですね。ただ CI とかその I ってのはインスタントアンジリバースっていう遊びがないやつなんですよ、はい、それだとやっぱりこういろんなところに負荷がかかるので、はい、私はこう多少遊びのある昔のタイプの方はね、馴染みが深いですね。今の人だと考えられないでしょうけどね、そんな遊びがあるなんて。まあ、ハンドルはこんな感じで簡単じゃないですか。まあ、スプールも簡単なんですけどね。 2500C の C って何なんですか？はい、あのベアリングが入ってる。 C ってつくと全部ベアリング、ボールベアリングが入ってる、はい、だから5000と 5000C の違いはボールベアリングかブロンズブッシングかの違いなんですね、はい、スプールはもっと簡単ですから。これは画期的なアイデアですよね。うん、と思いますね。何年前になるんですかね、50年近く前のが、はいはい、実はこう今のベイトフィネスの最新鋭の機器と、はい、引けを取らず使えるってすごい話です、はい、本当です。ここにバネ入ってますよね。ここにバネ取らなくちゃいけないです。あとこっち側の遠心力ブレーキの車、こいつを取らなくちゃいけないですよね。移植しないといけない。抜けるんで、ここにも飛ばさないように指で保持しながら取ってもらって、こいつをここに入れ、ピコッと入れ、こっちもピコッと入れて、こっちは簡単ですね。これで終わり。遠心力ブレーキ入れてもらって、これもね、落とすんですよ。これに変えちゃうとね、もう1個でも平気。つけない人もいるからね。この遠心力ブレーキって偉大なものですね。これがあるんとなんて全然違う。はい、できました。はい、ありがとうございます。編集長できたよ。ありがとうございます。なんか欲しくなるな、やっぱり。回してみて、軽いよ。欲しくできました。あ、軽い軽いでしょ、はい、欲しくなるなぁ。いいな、それ。これが2500C の素晴らしい。まあ元のスプールは元のスプールでかっこいいんですけど、うん、まあそれはそれで持っておいて、はい、これはこれで。そうです、そうです。まあもう後戻りはできないですよね。後戻りはできない。この快適さを知ってしまうから。後戻りは。ありがとうございます。とんでもありません。はい、じゃあそれに合うスーパーストライクを。さすがにね、それをするとちょっと家庭不安。家庭。さあまずこれを手に入れて、これを使いやすくするためには、とりあえずスプール、とにかくスプールを変えてください。そう、軽くなりますから、今までやってたことがすごく楽になります。遠くへ飛ぶのはもちろんですけど、それ以上に楽になる。それが一番です。うん、楽になるということは、こうテンションも上がりますから、うん、もしかしたら釣れるかもしれない。まあ、釣れるかどうかは飛びるんだけどね。うん、まあ、その釣りをしてる中でのストレスっていうところが一つ減りますよね。そうです。そうです。せっかくこんだけチューニングパーツがありますからね、なぜあるのかってことですよね。そうですね、はい、ぜひぜひ、はい、お試しください、はいはい、ありがとうございました。
きたいのかな、こっち。現れました。ありがとうございました。